どうもこんにちは。いつもガンプラで成し遂げたいオンドレアスです。今回作っていくキットはこちら。フルアーマーニューガンダム HWS。はい、リアルグレードニューガンダム HWS ヘビーウェポン装備型にさらに、ヘビーウェポン装備型の武装をもうワンセットガッチャンコし、さらにダブルフィンファンネルにしてフルアーマー化するという、IQ5 ぐらいの動画となっております。ちなみに箱はこのように非常に大きくなっておりますね。オープンザ HWS。わあ、いっぱいだー。それぞれのキットの中身はこのようになっておりますね。実は今回がリアルグレードを作成するのは初。初めてからいきなりとんでもないものを作ろうとしている気がするが気のせいに違いない。デカールがメタリックなのすごいですね。これがリアルグレードの本気ってやつですか。ことと送料に関してはでかいパーツのキットが大変ですが、組む話ならやはり大変さを決めるのはパーツ量。さすがのパーツ量で切り離し、ゲート処理、仮組みだけでめっちゃ時間かかりました。お値段もなかなかですので、やはり初心者にはおすすめしづらいかなという印象。しかしながらパーツ量はそのまま情報量につながりクオリティにも直結するので、組むだけでめちゃかっこいいですね。HG 慣れてきたなぁという人はぜひ挑戦してみてもいいんじゃないでしょうか。加えてここに前回動画で紹介した基本工作、墨入れと艶消し、これすればもう抜群にかっこよくなりますね。RG ニューガンダムのパーツ数は約360でした。この小ささに360個のパーツが凝縮たまんねー。特にフィンファンネルのパーツ数が多く感じましたね。フィンファンネルだけでパーツ数65これがダブルになるんですか？作りながらやめとけばよかったかもなどと考え中。フィンファンネルはもちろん稼働するよ。ようやく出来上がりました。HG の数倍は時間かかったんじゃないでしょうか。塗装やめようかなという思いが頭をよぎる。はい、リアルグレードニューガンダムパチ組です。素晴らしい造形美、バンナムの、人の H の集合体。なんですがパチ組なのでせっかくのモールドも見えづらく、艶消し吹いてないのでプラスチック感ありますね。ニューガンダムくんにヘビーウェポンシステムを装備させるよ。HWS セットは特にシールドの作り込みがすごいですね。シールドにはメガ粒子砲が2門ついており、武器にもなっているのである。かっこいい。スのニューガンダムは約束されしスタンダードなかっこよさがありますが、これはこれでまたいいですね。パチ組でこんなにかっこいいとは、リアルグレードをちょっと侮ってたかもしれへん。このキット、個人的にはこの胸部ハッチをオープンできるところがスコスコのスコ。フルアーマー化しなくてももうすでにえげつない武装。まずはこのダブルフィンファンネルキットをガッチャンコしていくよ。先ほどのフィンファンネルと同じ要領でせっせとファンネル作成。畳んでたり伸ばしてたりするのがニューガンダムのフィンファンネル。バックパックのビームサーベルユニットをファンネルユニットに換装し、フィンファンネルを取り付け。はい、ニューガンダム HWS ダブルフィンファンネル装備型です。左寄りだった重量がいい感じにバランス良くなったんじゃないでしょうか。重たくてアクションベースは若干きしんでおります。ダブルフィンファンネルキットには専用台座とファンネル用の棒がついており、組み立てるとこんな感じ。躍動感ある前のめりなディスプレイを実現することができますね。しかしまだまだフルアーマー化は終わらねえ。HWS のオプションのみのこちらのキットを使い、脚部装甲、ビームライフル、そしてシールドをさらに作り、外側にしかなかった脚部装甲を内側にもガッチャンコ。ここで気づいたんですが、HWS セットの成型色と、HWS パーツのみのキットの成型色がなぜか微妙に違いますね。全塗装確定です。HWS キットのシールドだけでは実はダメ。基盤となるニューガンダムのシールドが実は必要。ということですのリアルグレードニューガンダムからシールドを拝借。きっと何個使うねん。そう思ったそこのあなた、安心してください私も思いました。しかしその結果が実りめちゃかっこいい感じになりました。だがこのままではいけない。シールドの留め具が干渉してこれではしっかりビームライフルが保持できない。これなんとかしていきましょう。あまりのハンドパーツのリストを間に接着しリストを延長しました。あっさりいけた。すごいいい。プルプル悲鳴を上げるアクションベースに涙が止まらない。既存モールドに墨入れをしやすくなるようラインチゼル 0.15mm で筋彫りするよ。HG なら0.15。
マスターグレードなら 0.2 でやっておりますが、ニューガンダムは大きめの機体なので 0.2 でも良かったような気はしますね。説明書のデカール貼り付け1とにらめっこし、デカールもモールドもない箇所に筋彫りをしていくよ。筋彫りなんですが、いつも適当ですね。グーンと言って45度でカーンと曲がってグーンとやっとけば大体かっこいいです。これはマジ。はい、いい感じの新規モールドではないでしょうか。毛書き針でスポットを打ち、ピンバイスでくり抜き、スピンブレードを使い、底面をザグリ、はい、メタルパーツ用の穴ポコですね。ここでメタルパーツ穴ポコと筋彫りの合わせ技、掛け合わせるほどに強くなるニューガンダム。スピンブレードを使い表面の掘削、そのまま墨入れしてディテールにするものもありますが、こちらは大きめに掘削し、後ほどラピーテープとレジン液でセンサー感を出す部分。この胸部走行の合わせ目だけ気になったので、0.6mm 弾モで弾落ちモールド作っときましょう。続きまして頭部のバルカン部分。こちらはスパッと切り飛ばし、メタルパーツをイン、めちゃ細かい話なんですが、顔面は目立つからね。こういうのが大事多分。ビームライフルの2脚部が肉抜きされており目立つので、こちらにはプラ板を貼って埋めるよ。こちら最初からいい感じのサイズにカットされているエバーグリーンさんの平プラ板。速乾接着剤で接着し、乾燥後ヤスリで整え、段差を挟んでもう1箇所肉抜かれてるのでこちらもカバー。分解しました。144分の1でありながらこのパーツ量である。とんでもねえキットに挑戦しちまったもんだぜ。パーツ洗浄、パーツ数が多いのでこちらも結構時間かかりました。乾燥させている間プレ版から届いた補給物資を見てみましょう。ガンダムガールズジェネレーションプル2。ついに来ました。プル2のフィギュア。というかなぜ売れ筋であろうこのキャラよりマチルダさんが優先されたのか。内容品は本体と台座。ポージングに加えエフェクトで躍動感ある感じの造形となっておりますね。プル2が出たということはプルも出るんじゃないでしょうか。バンナムさん待ってます。元祖ロリツンキャラ。冷たい眼差しはあなたへのご褒美。乾燥したので塗装の方やっていきましょう。下地はグレーとブラックを足しダークグレーにしたサーフェイサー。ホワイトの部分はこのダークグレーで塗装。ジャーマングレーに近いような色味ですね。その他のパーツはブラックで下地塗装し、細かいパーツは段ボールに両面テープを貼り一挙塗装。フレームカラーのみアルティメットブラック。シルバーを調色し、直塗装、隠蔽力バッチリ。ダークグレーに塗装したものを、エアーツを絞りホワイトでグラデーション塗装していくよ。縁やエッジのダークグレーを残すよう塗装。まあとにかくファンネルが大変でした。イエロー部分はオレンジとイエローを調色したもので塗装し、ダークパープル部分はティターンズブルーにとブラックを調色したカラーで塗装。まあとにかくファンネル部分が大変でした。アーティストフォーマーカーの中身を容器に出し、筆に取り部分塗装。めちゃいいシルバー感が出ますが、乾燥は遅いのでしばらく触らないように注意。墨入れするよ。今回はブラックとダークグレーを使用。ホワイト部分にはダークグレーで、濃い部分にはブラックで墨入れ。付属のデカールを貼るよ。デザインナイフで切り取り、お湯につける。お湯の方が剥離が早くなるのでお湯がおすすめ。しばし放置することでこのようにデカールがスライドするように。スライド。あれ何かがおかしい。これ水転写デカールじゃなくてリアリスティックデカールや。要は普通のシールと同じようにただ剥がして貼るだけのものですね。鬼のように気泡が入るのでしっかり綿棒で空気を逃がしてやるよ。このデカール結構無茶なものもありましたね。例えばここ、切れ込みやモールドがたくさんある部位にこのでかいデカールを貼れとのことなんですが、このままだと当然間が空き浮くので、ナイフで切れ込みの方を入れました。また、なぜかダブルフィンファンネルの未水転写式デカールだったのでここ注意ですね。スーパースムースクリアで艶消し兼コーティング、特にシールタイプで剥がれやすいのでコーティングには期待したいところ。ファンネルは段ボールに貼り付け一挙艶消し、とても楽ちんである。ゼリータイプの接着剤を塗布し、メタルパーツを埋め込み、お次はこちら、ラピーテープを使い、センサー感を出すよ。スケールでいい感じのサイズに切り出し、あらかじめくり抜いた穴ポコにフェードイン。跡がつかないよう綿棒でペタペタ。レジン液をピンセットですくい取り、ごく少量を塗布、ぶちまけると後処理が大変。UV ライトで乾燥。
頭部のセンサー部分は付属のデカールをレジン液で固めました。バルカンを接着すれば完成です。成し遂げたぜ。はい、フルアーマーニューガンダム HWS でした。めっちゃ大変でしたがめっちゃかっこいいのができた気がします。4つのキットを適当にガッチャンコするだけでできるフルアーマーニューガンダム HWS。君も作ってみないか？グラデーション塗装は最近ハマっておりますがどんどんいい感じになってきている気がする。それでは今回はこの辺で